サウンドジュリアです。今回はですね、特注でこのイコライザーアンプを作りましたので記録のため動画を撮っております。ことの始まりはですね、私のところのお客様が、レコードを聴くことを、復活されて、いろいろチャレンジしたんですけど、最終的にプレイヤーとかカートリッジその辺は決まったんですが、どうしてもこのイコライザーアンプが決まらないと。で、結局今のこのイコライザーアンプで聞きますと、レコードのとか、CD とかですね、 SCD みたいな音になっちゃって、昭和の時に聞いたこう耳 の頭の中にこう残ってる、そういう感じの出音ではないということで、それをなんとかならんかという相談を受けまして、それで私のところ の過去の素子を使ったプリアンプの音を聞いていただきましたら、このほのイコならいいっていうことになりましたので、このイコライザーだけを取り出しまして、それを、プロトタイプで作ってですね、その方専用に、ワンオフでこのイコライザーアンプを作りました。で、 CD とかの入力とですね、このイコライザーの入力に差があるもんですから、セレクターで切り替えて聞くと CD はボリュームちょっとで大きな音になって、このイコライザー、レコードの音ですね、それはボリュームグッと上げないと大きな音にならないっていうのがよくある話なんですけど、その辺のゲインも合わせまして、カートリッジが変わった場合も、ゲインコントロールでマイナス3からプラス6まで、ゲインを合わせれるように、ちょっと考えて作ってみました。記録のため動画を撮っておりますが、レコードはですね、菅野大彦さんがまだなんていうんですかね、忖度入って毒されてない頃の、録音技術者として撮ったレコードを再生して聞いていただきたいと思います。では、かけます。Thank you.
レコードはですね、まあ、ヤマハのセッションという、レコードに、なります。最初と最後の部分なんですが、マスターテープの必須ノイズとかですね、あと、まあ、磁気テープ独特なあの転写の音が聞こえたりとかですね、それから反応の早いホノイコの場合はスクラッチノイズのピチピチっていう音がですね、ボソボソってならないですよね。ピッピッってくるもんですから、そういうノイズが入ってもあんまり気にならないというか、チチッっていうこう早い反応になって、もう本当にあのなんていうんですかね、こうアナログらしいっていう感じがしたんじゃないかなっていうふうに思います。今回の録音は、ソニーの HDR-MV1 という機材で撮っておりますので、もう空気録音でワンポイントっていうことです。で、普通のビデオとかですねは一眼レフのカメラで撮りますと、マイクから入った音にコンプレッサーがかかって、ちっちゃい音は大きくして大きい音はちっちゃくするっていう、それで原因一定で、まあ、それなりに聞けるっていう風に合わせちゃうんですけど、こちらの機材はリニア録音ですので、ちっちゃい音はちっちゃく、大きい音は大きく、大きく入れすぎるとクリップして、まあ、音にならないっていう風になりますので、そういう機材で撮っておりますから、視聴する時のボリュームは大きめになると思うんですけど、ただまあダイナミックレンジは非常に広く撮れてますので、鮮度の高くて、空間、まあ、空気感のある音になってるんじゃないかなっていう風に思います。今日は以上です。Thank you.